皆さんこんにちは。チベットテレビの私様です。チベットディスウェークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法、ラトビアの新大統領エドガルス・リケンビッチ氏を祝福。ナレンダの伝統は儀式や祈りではなく心を変えることができることとダライラマ法。ダライラマ法、オリッサ州の列車衝突事故に悲しみ、救援・救助活動への寄付を行う。ベンパーツリン出席大臣、中国共産党の弾圧された人々の戦略的かつ集団的な取り組みを呼びかける。ベンパーツリン出席大臣、中国の反対にもかかわらず、オーストラリアの国立記者クラでの演説を行う予定。チベットの指導者たちがニューデリーで世界のトップ外交官と会談。チベット代表団天安門事件追悼式典に参列。チェコ上院委員会、中国の弾圧的かつ同化政策を非難する決議を採択。玄関大将ダレラマ法王の88歳の誕生日祝賀会に出席。チネチュギ大将、オーストラリアの平和党の落成式でダレラマ法王のメッセージを伝える。ブラジルでチベット医学と占星術の40日間にわたる啓発キャンペーンを実施。ダレラマ法王はラトビアの大統領に選出されたエドガルス・リケンビッチ氏にお祝いの手紙を送られました。その手紙の中で法王はご自身のラトビア訪問を振り返り、ラトビアの人々とその周辺諸国が非暴力、自由、民主主義の価値観を世界に示していることを称賛されました。法王は大統領がラトビアの人々の願いを実現するためにあらゆる成功を収めることを祈られました。ダレイラマ法王はニューデリーのチベットハウスが提供するナレンダディプロマコースの約500人の学生と会合しました。法王は主張に対してナレンダの伝統の本質は儀式や祈りではなく心を変えることができることであると述べられました。ダレイラマ法王はナレンダの伝統が理性と論理に基づいているため、非宗教的な論理の視点から世界の福祉に何かを貢献できたのだと述べました。またインドの外務秘書であり、デリーのチベットハウスの政府機関の副議長であるニルペマ・ラウ博士も、デリーのチベットハウスの所長であるゲシ・ドジダムドゥリ氏、ナレンダコースのチーフコーディネーターであるディペイシ・タカル氏と共に出席しました。現在、チベットハウスニューデリーが運営するコースには98カ国から4000人以上の学生が在籍しています。ダレイラマ法王はオリッサ州の首相であるナヴィン・パトナキ氏に手紙を書き、先週日曜日にバラソアで発生した悲劇的な列車衝突事故による多くの犠牲者と命の喪失に対して悲しみを表明されました。法王はこの悲劇に見舞われたすべての人々に対して哀悼と祈りを捧げ、ダレイラマ信託から医療治療や救助・救援活動への寄付を行いました。チベット暦の4月であるサガダワの満月の日に、ダレイラマ法王は主治院での教えを主催し、シャキャムニ・ブッダの誕生と語りを忍びました。For the benefit of all sentient beings who surpass even the wish-fulfilling gem, may I hold them dear at all times. And so, thinking along, and then also whenever I interact with someone, may I view myself as the lowest amongst all, and from the very depths of my heart respectfully hold others as superior. And so you will be able to show humility. And so I also
do not consider myself as somebody, as special, and that I always try to be humble. And when you look at yourself as lower than others and have humility, you will not have arrogance or anger. 中国と変動する世界秩序、展望と課題と題された会議の開会セッションで、ペンバーツリン主席大臣は中国共産党の弾圧された人々が国際社会に訴え、中国共産党の拡大する侵略に対抗するために集団的かつ戦略的な取り組みを呼びかけました。出席大臣はウイグル、台湾、モンゴルの代表者とともに開会セッションを主催し、開会式でプレゼンテーションを行いました。この会議は3日間にわたりチベット政策研究所によって開催されました。ケンベラチベット事務所のカルマシンゲ代表は、ペンバツリン主席大臣が予定している国立記者クラブでの演説は中国の反対があっても予定通り実施すると断信しました。中国大使館は2023年6月20日に予定されているペンバツリン主席大臣の演説に対し、オーストラリア国立記者クラブに招待状を取り消すよう要求し、オーストラリアの報道機関を騒がせました。カルマシンゲ代表は、オーストラリアは民主主義と自由の価値観を強く尊重する民主主義国家であり、中国大使館の反対によって出席大臣の予定されたイベントが中止になることはないと述べました。ペンバツリン出席大臣はオーストラリア国立記者クラブに招かれ、中国チベット紛争の解決と地域の平和の確保というテーマで講演を行います。ペンバツリン出席大臣は6月14日から25日にかけてニュージーランドとオーストラリアを訪れ、現地のチベット人コミュニティ、チベットの若者、オーストラリアとニュージーランドの議員、中国の友人およびチベット支援団体のメンバーと会合される予定です。チベット亡命政府およびチベット亡命議会中央チベット管理局による3日間の共同外交支援活動において、アメリカ、チェコ共和国、リトアニア、台湾を含む少なくとも17カ国の大使または副大使との一連の会合がニューデリーで開催されました。チベット代表団は、ペンバツリン主席大臣、ケンポストナムテンプル議長、ガルンのノルジンドルマ氏、ガルマチーン書記、チベット亡命議会の上院委員会のメンバーなどで構成されました。メディアに説明する際、ケンポストナムテンプル議長は、この共同の手帳が世界の主要大国のトップ外交官たちとの間でチベット問題への支持を集めるという点で非常に成功したものであり、チベット問題への支持を獲得したと述べました。ケンポストナムテンペル議長は、私たちはチベット代表団の力を合わせて努力を称賛し、中国チベット紛争の解決における継続的な支援を約束しました。中国の民主化を支持する中国人と日本人は、東京の文京区の区民館ホールで天安門事件から34年目の集会を開きました。中国民主連盟はこの集会をすることによって天安門事件のすべての犠牲者に敬意を表し、中国の民主化の戦いがまだ今も続いていることを世界に思い起こさせました。ダライラマ法の連絡事務所の代表であるアリア・ツァワンギャブ博士は、チベット人コミュニティを代表として連帯を表明しました。ウイグル、南モンゴル、香港、法輪功のメンバーや代表者は、国際社会に対して自由と民主主義のための運動を支持し、中国に選挙地域における圧力的な政策を止めるよう要請しました。オーストラリア、ニュージーランド中国共産主義石鹸被害者連盟は、シドニー市庁舎前で集会を開催し、天安門事件34周年を追悼しました。
約100人が集まり、1989年の犠牲者に敬意を表しました。キャンベラのチベット事務所の中国連絡担当官であるダワサム氏は、同じ年にラサで起きた平和的な抗議活動に言及し、何百人ものチベット人の命を奪ったことを述べました。集会前、ダワサム氏はオーストラリア、ニュージーランド、中国共産主義政権被害者連盟によって開催された1989年の民主化運動から香港の水革命、白紙革命と題されたセミナーにも参加しました。ニューヨークでは天安門事件34周年に先駆けて6月2日に記念展が開催されました。ワシントン DC のチベット事務所の中国連絡担当官であるツルトゥルムギャツ氏が出席し、ダライラマ法からのメッセージを読み上げました。そのメッセージは、ダイナミックで自由で公正な社会の価値観を伝え、幸福を祈るものでした。ワシントン DC のチベット事務所の中国連絡担当官であるツルトゥルムギャツ氏は、リバティ彫刻公園で開催された天安門事件を追悼するイベントで、中国共産党がチベットで実施している中国化政策について強調しました。多くの有名な中国の民主活動家や各自由運動の代表者、地元の関係者が式典に参加しました。チェコ共和国の上院は、中国によるチベットの子どもたちの強制同化と宗教の自由への必要な干渉についての深刻な懸念を表明する決議を採択しました。この決議は、教育、科学、文化、人権、弾劾に関する上院議員会によって5月30日に採択されました。チベット事務局ジュネーブ事務所の代表であるチレイチュキ氏は、上院委員会と前回の会談で議論された決議をまとめてくれた委員会、特に同委員会の副議長であり、チェコ上院チベット議員団の議長であるブレミス・ラバス氏に感謝の意を表しました。ベルギーのチベット同盟協会は、チベット歴に基づいてダライラマ法の88歳の誕生日を祝うイベントを6月6日に開催されました。このイベントは、特別ゲストのジョナン・ギャツァブ・ガワン・チョキ・ナワン氏とミステルチベット事務所の代表であるリグジン・ゲンカン氏によって開催されました。他の著名のゲストには、元国会議員のチャブラク・ラモキャプ氏とドルカイ・キャプ氏、ベルギーを拠点とするチベット協会なども出席しました。チレチュキ氏は、先週の日曜日にオーストラリアのグラフィンワールドで行われた平和の塔の落成式で、ダライラマ法からの著名メッセージを伝えました。ダライラマ法のメッセージは、祈りを捧げ、平和の塔の訪問者により平和な世界に向けてどのように貢献できるかを考えるよう呼びかけました。平和の塔は、ボブ・ジョン・スニーム・テンジン・タルチンとエリザベス・リンドルマイヤー氏の努力と献身のもとに建設され、オーストラリア自治体連盟のアルファレッド・リトル市長、州知事代表のクリスティアネ・ホフマイストなどの継続的な支援を受けています。酒川の満月の日という仏教の聖なる月に合わせて、ドルクン・キャムゲン・キャンザン・リンポチ率いるドルクン寺院の僧侶たちによってチベット仏教の宗教儀式が行われ、仏塔が献上されました。ブラジルで40日間にわたるチベット医学と占星術のツアーが開催されました。このツアーは、チベット医学と占星術の専門家から学びたい人々を対象に、インドのダラムサラに拠点を置くチベット医学と占星術研究業が、ブラジルのサンパウロにあるチベットハウスブラジルとの協力によって企画されました。このツアーの目的は、チベット医学と占星術のシステムを広めることです。ツアーはガブレビバ、リオデジャネイロ、ビトリア、サンパウロなどブラジル全土のいくつかの都市と地域で行われました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。